春日部さん、今度新しい掃除機を買おうと思うんですが、種類が多くて迷っています。へ、明石くんって掃除好きだもんね。どんな機種があるの？そうですね。T11 メイトと T12 シリーズがあって、T1 にはホームリンス、プロリンスの3種類があります。リンスってついてるのは水拭きもできるってこと？その通りです。ホームリンスとプロリンスは水拭き機能付きで、プロリンスはより高性能な上位モデルになります。へ、買うのが大変な人は、サブスクのレンティオってサービスで借りることもできるんだ。はい。月々のお支払いで使えるので、初期費用を抑えられるのがメリットですね。なるほど。明石くんの家に遊びに行ったら、ピカピカなお部屋が見られそう。